まずは簡単にでもいいので通詞を一周してざっくりと内容を押さえましょう。日本史の勉強時間を理解と暗記の時間に分けることができていますか？最後はとにかく量という意識で過去問や予想問題を解きまくりましょう。皆さんこんばんは、プロレスアカデミアの吉村です。今回は日本史の共通テストで9割を取る勉強法ということで日本史の勉強法について解説していきます。突然ですが皆さん、日本史の勉強は順調に進んでいますか？社会科目の中でも文系理系問わず一番の人気科目がこの日本史です。その理由としては1、点数が安定しやすい、2、中学時代からの積み上げがある、3、国内の歴史なんで親しみがある、などが挙げられます。簡単に言うと少ない学習量で高得点を取れるという点が魅力なんですね。しかしそんな日本史選択の皆さんはこんな悩みを抱えていないでしょうか？日本史を選択したけど全然好きになれない、漢字が多すぎて人の名前が覚えられない、日本史の勉強何から始めていいか全然わからない、などなど、今回は日本史を始めたばかりの初級者から共通テストの予想問題で6割以上獲得できる中級者まで文理問わずためになる日本史の勉強法を説明していきます。ちなみに僕は現役時代共通テストの前身であるセンター試験の日本史で9割得点することができました。苦手科目である数学をはじめとした理系科目の個別試験対策に時間をかけないといけなかったので、日本史の勉強はいかに時間をかけずにいい点を取るかの勝負でした。そんな私の勉強法も踏まえて今回は日本史の勉強法についてお話ししていきたいと思います。皆さんは日本史イコール暗記科目という間違った認識を持っていませんか？日本史は暗記科目である、知識さえ入れれば怖くないと思っている方、はっきり言います、あなたが共通テストで90点以上獲得するのは難しいです。確かにセンター試験においては重箱の隅をつつくような細かい知識や教科書のコラムなどで紹介されているような非常にマニアックな知識が問われることもありましたし、単語の意味さえ分かっていれば得点できるようないわゆる単語問題も多数出題されました。しかし2021年から行われた共通テストではこのような単語をしていれば解けるという問題よりも資料の読み取りを行わせる問題が格段に増えました。具体的に言うと2020年のセンター試験では資料の読み取り問題は7問でしたが、共通テストでは16問に増えています。また6問あった単語問題が1問に減りました。問題数や問題構成に変化はありませんが、共通テストになって資料の読み取り問題が増えた、つまり論理的思考力を問われる問題が増えたということです。このように日本史イコール用語暗記していれば大丈夫というのはあくまでセンター試験に対応するためであって、共通テストを受ける皆さんには当てはまらないので、今すぐこの日本史イコール暗記科目という間違った考え方は捨ててください。では代わりに何が必要になってくるかというと、それは時代の流れと特徴をつかむことです。そして何よりもその時代の流れと特徴を説明できるようになっていれば基本的に共通テストは9割を獲得することができます。ということでまずは共通テストとセンター試験の違いを理解してもらった上で、早速何から始めていけばいいかについて説明していきます。時代の特徴をつかむことが大事ということは分かったけど、一体何から始めればいいの？という人も多いと思います。特に理系の方など全く日本史対策をしていない方向けにお伝えしたいことがあります。それはいきなり分厚い参考書をやると途中で心が折れてしまうということです。考えてもみてください。数学や英語でもまずは基礎の理解から行いますよね。いきなり英作文で使う熟語を暗記したり、証明問題の論述の仕方を学ぶなどニッチな分野から勉強を始める人はいないはずです。そうではなく、まずは英語の基本語順を覚えたり、数学の比較的簡単な数と式の問題を解き始めるところから始めますよね。日本史もそれと同じで、まずは基礎を理解することが重要です。逆に基礎理解をしっかり行うことができていれば、その後に行う細かな知識の定着率も向上していくはずです。では日本史の基礎とは何か。それはストーリー、つまり時代の大まかな流れです。日本史、つまりこの国の歴史は私たちの先祖がどのように暮らしたかについて知ることです。そこには人々の暮らしがあり、時代のつながりがあり、必ずストーリーがあります。先ほどお伝えした通り、日本史イコール暗記科目と考えている人はこの日本史イコール我々の先祖の暮らしであるという至極当たり前のことを忘れている人が多いです。まずは通史を一周しましょう。僕のおすすめは漫画です。他には中高6年間の日本史が10時間でざっと学べるという本、いわゆる10時間本というのがおすすめです。まずはこれを一周して日本史の大まかな流れをつかみましょう。一周目はとにかく楽しんで読んでください。単語を覚えないといけないという堅苦しい気持ちは一回置いといて、とりあえず読み進めましょう。この漫画もしくは10時間本を最初に読むことによって日本史の細かい知識を肉付けするための土台、つまり骨格が出来上がってきます。また日本史の勉強に対するハードルが非常に低くなります。これは特に理系の方にとっては大きなメリットだと思います。人間は感情の生き物、自分が苦手だと感じている科目の勉強に対しては取っかかりも遅くなりますし、知識の定着率も下がる傾向があります。日本史に苦手意識を持っている人ほどまずは漫画もしくは簡単にまとめられている10時間本を活用しましょう。いや漫画かよと思っている人も多いかもしれません。しかしどんな内容が簡単でもとりあえず一周終わったという安堵感は侮れません。逆に試験直前の11月や12月にまだ一度も目を通したことのない時代があるという状態では非常に不安な気持ちになるものです。まずは簡単にでもいいので通史を一周してざっくりと内容を押さえましょう。
本当に漫画だけでいいの？と思っている方もいるかもしれませんが、もちろん漫画だけで日本史をコンプリートするのは到底不可能です。漫画や10時間本を一周したら、早速教科書や参考書を使って細かな知識のインプットを行っていきましょう。まず志望校のレベルと、皆さんのタイプに合わせてどの参考書を使うかを決めましょう。資料集や辞書など、1ページの中に情報がびっしり書き込まれていた方がとっつきやすい。という方は小説日本史や教科書を使ってください。分量が多くなっても、喋り口調で書かれた参考書の方がやる気が出る。という方は、金谷の夏と流れが分かる本や実況中継もしくはナビゲーター日本書を使ってください。志望校がマーチ以下の場合は夏と流れが分かる本で十分対応できますが、それ以上を目指す場合はその後の2冊のどちらかがおすすめです。おすすめされなくてももう教科書使って勉強を進めてるよ、もう実況中継の2冊目まで勉強終わりましたという声が聞こえてきそうですが、そんな皆さんは日本史の勉強時間を理解と暗記の時間に分けることができていますか？理解というのは日本史の流れ、出来事の因果関係や順序を理解することで、暗記はその名の通り関連知識を暗記する作業です。実はこの2つをしっかりと分けられている方意外と少ないんです。なんとなくの流れをつかむことができたが、人名や地名などの知識が曖昧、一問一答形式なら答えられるが他の角度から聞かれたら答えられないという人がかなり多いんです。先ほど紹介した通り、今は基礎レベルから発展レベルまで優秀な参考書がたくさんありますし、一問一答や世界史の単語テストに関しても便利なアプリが数え切れないほど存在します。しかしこの理解と暗記がどちらかにでも偏ってしまうと、試験で高い点数は取れません。暗記を進めるためにはその時代その分野についての大きな流れの理解が必要ですし、理解の作業を進めるためには関連単語を覚えていないと理解が追いつきません。そこで日本史の理解と暗記についてそれぞれ詳しい説明をしていきます。まずは理解について。理解のゴールはその時代の大まかな流れを人に説明できることです。講義系参考書を読んでただ納得しただけでは理解できたとは言えません。白紙を用意して何も見ずに出来事や人名を順序立てて書き込むことができるというレベルを目指しましょう。おすすめは25分インプットを行ったら5分アウトプットを行うというものです。これを行うことで読み進めてはいるが全く知識が定着していないという事態を防ぐことができます。次に暗記について。皆さんは日本史の用語暗記にしっかりと時間を使えていますか？教科書や講義系参考書で勉強を進めている人の多くは暗記だけの時間を作っていない場合が多いです。日本史は他の社会科目に比べて覚えるべき単語量が圧倒的に多いです。なんで暗記だけの時間を設けましょう。暗記のゴールは共通テストレベルの問題集の正答率7割です。定着率の確認は問題集が理想で、一問一答だけでの確認作業はお勧めしません。理由は単語とその意味を一対一対応で覚えてしまうと違う角度から聞かれた時に対応できないからです。ですので必ずスピードマスターなどの問題集を併用してください。暗記と理解の2つを分けていないと、せっかく長時間かけて読み進めたけど全く定着していない、点数が伸びないということになりかねません。日本史の勉強をする際、今から流れを理解する時間にするのか、それとも暗記を行う時間にするのか、これらを決めてください。ただ漫然と日本史の勉強を進めるのに比べて必ず学習効率が上がるはずです。ぜひ試してみてください。ここまで紹介した勉強法をきちんと実践していればかなり日本史の理解が進んでいることでしょう。もし万が一ここまで説明した勉強法を実践していてもセンターの過去問や共通テストの予想問題で50点以上取れないという方がいたら、それは基礎が抜けているサインです。間違いの多い分野を中心に2の教科書や参考書を使った細かい知識のインプットに戻って問題集で7割以上正解できるようになるまで繰り返し勉強してください。50点以上点が取れる人の課題は7割以上点が取れないということではないでしょうか。私も現役時代70点の壁は大きく、しかも丸付けをしても特に自分の課題がどこにあるのかいまいちよくわからないということがありました。このレベルの受験生はぜひ何度も何度もセンター試験の過去問や共通テストの予想問題を何十年分も解いてください。冒頭でお話しした通り、センター試験と共通テストには出題形式の違いはありますが、1年分しかない共通テストの過去問はかなり貴重なんで、センター試験で練習を積みましょう。何十年分も繰り返し過去問を解くことで時代ごとによく問われる知識はわかります。20年分解く頃にはこの問題前も見たことあるなという経験が多くなっているはずです。制限時間は60分ですが、慣れてくれば30分前後で1年分解くことができるようにもなってきますので、とにかく量をこなしてください。その代わり解説をじっくり読んで間違えた問題の解き直しには時間をかけてください。その際自分が使っていた教科書や参考書を使いながらだとより効率的に自分の弱点を把握することができます。細かなインプットを終えた受験生はとにかく何年分もセンターの過去問を解くことをお勧めします。僕も現役時代に経験したことではありますが、いつの間にか70点の壁を超えることができ
ができるようになり、また安定的に高得点を取れるようになっているはずです。最後はとにかく量という意識で過去問や予想問題を解きまくりましょう。そしてありがたいことに現在3万9000人以上の方が登録しているポラリスアカデミアの公式 LINE では9個の豪華特典が無料で受け取れます。弊社のコンサルタントたちによる無料の受験相談をはじめとし、教科ごとの勉強法一覧や東大生京大生100人が選んだおすすめ参考書リスト、すぐ覚えすぐ思い出せる英単語暗記法などなど9個の豪華特典をプレゼントしています。頑張ってるのに成績が上がらない、勉強を継続できない、何かやればいいのかわからないと悩んでいて、他でも大逆転合格を目指したいのであれば、ぜひこの動画下の概要欄から公式 LINE を友達追加して、トーク画面下のポラリス受験お役立ちメニューをご確認ください。また私吉村のオンラインサロンも開設しておりますので、こちらもよければ概要欄より詳細をご確認ください。そして他にもこのチャンネルでは短期間で逆転合格するために必要な受験勉強法を今後もできるだけわかりやすく解説していきますので、そういった動画を見逃したくない方はぜひ今のうちにチャンネル登録と、その隣のベルマークのクリックもよろしくお願いします。今回は日本史の共通テストで9割を獲得する勉強法についてご紹介しました。まずは日本史の勉強に対するハードルを下げ、理解と暗記の両輪で細かな知識をインプットしていき、最後は大量の過去問演習を通じて実践力を養うという順序です。実はこの順序は他の社会科目にも使えるものになっているので、日本史以外を履修している皆さんもぜひこの動画を参考に自分の勉強法を見直してみてください。ということで今回も最後まで見てくださってありがとうございました。この動画が少しでもためになったと思ってくれた方はコメント欄に感想やいいねをよろしくお願いします。それでは次回の動画でお会いしましょう。